熟睡してえた。熟睡してた。もう本当に寝てたわ。あの半見てほら。火を持っても怒らんですよ。でもすぐはしているんですよ。湯さ風呂。まあ、あの歯みたいな。それは噛み砕くはずや。ご飯食べるかご飯食べるか寝てたやろ夢見てたやろひげ持ってあげようかひげ持ってあげようかひげ持ってあげようかなあ今よく寝てましたがねこれひげ持ってあげよう今してくれてる今してくれてるよ今してくれてるよ寝てたやろなあ何言いたいの何言いたいの気持ちあげようか何年かなその声出すのよ。湯さ風呂でお座り。そうやいきなり食べたらあかんやろ。そうや。あんたはちゃんともう分かったから、刻んでたら違うからな。よし。豚肉や。豚肉や。こんにゃくも食べろや。どっかで食べてきてるのこれは。